弱火弱火。もうちょい OK。 大西が太一に教わりながら向こう側に持っていく。よいしょ。そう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 。うわきめ上手上手。海苔か。隠し味に海苔をお布団だ。エッグピュール。できたー。うわ、一番外側に綺麗に入ってますね、海苔。おいしい。あ、卵もうま。甘い。あそこに海苔が入ってて最高です。